夢かつ。スーパーデザイナー学科3年後藤吹です。3年生になってマイブランドとして服を作っていくんですけど、今までは全体で定められたテーマとか、あと2年生のブランドもグループとしてやりたい方向性とかをみんなで出し合って決めていけたので、そんなに悩むことはあってもそこまで悩むことはなかったんですけど、今回初めて自分を自由にしていて、やりたいことがたくさんありすぎて、何を突き詰めていくのかっていうのですごい悩んでて、その分やりがいがあるなと思うので、今すごいちゃんとしっかりいっぱい考えて、その分いいものを作りたいなと思っています。4年生では9月下旬から3週間イタリアに留学があるので、それが楽しみです。その3週間の留学では、最初の1週間でポモーダ校に留学を勉強しに行って、でその時に大きいライブラリーがあると先輩に伺ってたので、そちらで資料を見て勉強するのが楽しみです。あと残りの観光の時間もいろんなものに触れて、いろんなものを学びたいと思っているので、それは楽しみです。ご飯も美味しいらしいのでそれは楽しみです。実際にもともと入ろうと思ったのは、服の関わる仕事がしたいから学校に入ったんですけど、どんどん服の仕事に就くっていうのが現実的になっていくのが実感できて、業界でどういうことがあるのかとか、デザインの仕方とか、そういうリアリティのある外観ができるので、ぜひとも勉強頑張って夢を実現させましょう。